3番浅井には瀬戸内コンビ、そして後方待機8番山田秀明に6番佐々木明彦。地元コンビは8番車山田秀明。後継発進一発を狙っていきます。青番第3周回2コーナーから向こう流し、位置取り決まっての一本棒。バックを通過、道中半ばを過ぎました。7番武井が前々飛びつき含みの先行体制。9番内藤がマーク。3番手5番矢口。近況一息も昨日直線は鋭い伸びを見せました。その5番矢口に託す1番佐久間ではありますが、まず動いたのは8番車山田秀明。果敢な先行を見せるか山田秀明には、地元のいぶし銀6番佐々木明彦ですが、今度はインを上昇から5番矢口。先行体制を築きました。しかしここは8番6番。地元奮起8番山田の先行もイン突っ張って5番車矢口。一旦連携切れた1番佐久間が3番手にはまるが、外を3番2番4番。3番車、ここは浅井が逃げてアピール、マーク2番車、星島ががっちり、3番手には4番車、吉岡です。しかし3番手のインで抵抗は8番山田秀明。7番9番、南関勢は車間切った4番手から一気にまくり追い込んでいく。3番先頭番手絶好2番車も4番7番9番追い比べとなったゴール前接戦です。3番先頭3番2番4番並び順です。